テクノロジーが発展し、ますます便利になる現代社会。これからの社会で求められる就労観や資質、能力を育成するためには、どのようなキャリア教育が必要なのでしょうか。高度情報社会だからこそ、実社会のリアルな仕事を知り、働くことを考える学びが不可欠です。そこで国土交通省では、このプログラムを提供しています。今大きく変革している業種、そして私たちの生活に欠かせない物流を事例に学びます。例えば物流センターでは、棚ごと移動させるロボットや自動で梱包仕分けをする機械が導入され、これまで人が行っていた作業の多くが自動化されることで、これまでにない速さと正確さがもたらされました。ますます自動化が進むと、人の仕事は全てなくなってしまうのでしょうか。例えば絶対に欠かせないのが、運ぶ人の届ける思い。どんなに機械化自動化されても、テクノロジーと人だからこそできる仕事は共存するのです。そんな実社会のリアルから学ぶのが、このプログラム、運ぶから考える私の未来です。授業は50分1コマで構成。働く人の思いやスキルを参考に、自分の未来を考えます。こちらのプログラムサイトを使用して進めます。生徒が自分ごととして社会や仕事を考えていくための仕掛けを紹介しましょう。まずは運ぶの舞台裏です。街の中に運ぶ仕事の工夫や努力が隠れています。生徒にとって身近なもの、興味のあるものから、今まで気に留めていなかった運ぶことについて仕事視点で考えます。続いて映像教材。社会の変化とこれから求められる就労観を生徒に分かりやすく伝えます。そしてウェブサイトならではのコンテンツ、運ぶの達人。9人の中から気になる達人を選び、詳しいエピソードを読んで共感する推しを探します。このワークを通して仕事への思い、必要なスキルに気づかせます。このように物流を題材に、働く人のエピソードから自分自身の未来を考えることができるプログラムになっています。教材は生徒用ワークシート、指導案を準備。ダウンロードしてすぐにご活用いただけます。進路、職業選択を前に、社会で働くことを考えるキャリア教育の導入や、職業講話やインターンの前に実施し、講師の思いやスキルに着目させるなど、各学校の授業計画に応じてご活用ください。